皆さんこんにちは。松阪市行政情報番組 iWeb 松阪です。さて、令和5年5月に発生した石川県能登地方を震源とする地震で被災された方々を支援するため義援金を受け付けています。石川県能登地方地震は令和5年5月5日に発生した同地方を震源とする地震災害でマグニチュード 6.5 を記録し、石川県珠洲市では震度6強を記録しました。松阪市では地震で被災された方々を支援するため義援金を受け付けています。お受けしました義援金は日本赤十字社を通じて全額を被災地に送らせていただきます。募金箱設置場所及び受付場所は松阪市役所本庁舎1階地域福祉課窓口、各地域振興局地域住民課窓口となっています。詳細については地域福祉課地域福祉係までお問い合わせください。被災された方へのご支援お待ちしております。それでは今回のラインナップです。松阪市議会で審議した内容を市民に報告する議会報告会が開催されました。松阪で生まれた古典植物の一つ松阪なでしこの展示会が開催されました。公民館活動をご紹介するくるっとサークル、今回は小石公民館の健康体操の活動をご紹介します。松阪市立歴史民俗資料館で開催されている企画展松阪木綿愛が生み出すジャパンブルーの域が残りわずかとなっています。